はい、ガイズ、ウキコト、ジョナス・カマタです。2016年の共和党党大会が開催された際、共和党は分断されていました。予備選で勝利したトランプ氏は、全得票数の 45% しか獲得できておらず、残りの 55% を山分けしたマルコ・ルビオ氏、テッド・クルー氏、ジョン・ケーシック氏らは、選挙戦の間一貫してトランプ氏の人柄を厳しく批判していました。敗北したクルー氏はトランプ氏を指名する党大会で、トランプ氏の支持を表明せず、自分の良心に従って投票するようにと共和党支持者に呼びかけており、その光景何よりも共和党の分断を表していました。そして2016年大統領選終盤に女性に対して卑猥な発言をしたトランプ氏の録音が浮上した際には、トランプ氏を選挙戦から撤退させ、ペンス氏を大統領候補に押し上げることが共和党幹部の間でまことしやかに議論されていました。しかしそれから8年後の現在、共和党は様変わりしており、トランプ氏の影響力が根深く浸透した政党となっています。それが明らかとなったのが2024年の共和党党大会でした。先週幕を閉じた共和党党大会でトランプ氏は自身の力強さを存分に見せつけました。何十人の政治家が登壇して演説を行っていましたが、その中に予備選でトランプ氏に挑戦したロン・デサンティス氏や、ニッキー・ヘイリー氏が含まれていましたが、どちらもトランプ氏の力強い支持を表明し、党内融和を演出しました。また従来の共和党では考えられないような思想を持った人々も、今年の党大会では登壇しています。共和党は歴史的に労働組合に厳しいことで知られていましたが、共和党党大会史上初めてトラック運転手組合の会長、オブライアン会長が基調講演を行い、労働者の権利を軽視する企業に対して厳しい態度を取るように共和党支持者に求めました。また共和党特に人工妊娠中絶の問題で原則的に反対する立場を取ることが主流ですが、アンバー・ロー氏というセレブでかつ中絶支持者である登壇者が今年の党大会では登壇しています。このオブライアン会長、そしてローズ氏という人選は中西部の製造業を守るためのトランプ氏の高関税政策、そして中絶に対するトランプ氏の穏健的な態度が反映されており、トランプ氏が共和党のリーダーになってから党のウィングが民主党より支持者の方に広がっていることを示します。そして従来の共和党では異質の存在であった人物が登壇できて、かつ党大会に参加していた観衆から歓声を浴びていたという事実は、トランプ氏が共和党に与えた変化、この8年間に与えた影響力を如実に表していました。党大会中の出来事で何よりもトランプ氏の力強さを印象づけたのが、オハイオ州のバーンス上院議員が副大統領候補に選ばれたということでした。バーンス氏以外には、共和党の伝統的な支持者に受けるプロビジネスで安全保障では高派であるマルコ・ルビア氏や、ダグ・バーガム、ノースダコタ州知事がバーンス氏と同じ副大統領候補として有力視されていました。トランプ氏は今年初め行われた予備選で郊外、都市部に住む共和党の大卒支持者をヘイリー氏に奪われており、接戦が予測される今年の大統領選で盤石の体制を取るためにヘイリー氏が獲得した集団が好む副大統領を据えるのではないかと思われていました。そして党内大きな安心させる候補としてルビオ氏、そしてバーガム氏が挙げられていました。しかしトランプ氏はルビオ氏、バーガム氏ではなく、最終的に自身と貿易安全保障など政策に対する考えが近く、かつ自分への忠誠心が深いバーンズ氏を副大統領に決めました。バーンス氏はウクライナ支援に懐疑的で、かつ労働組合に寄り添い、最低賃金引き上げを主張するなど、経済政策では民主党と似通った部分もあることから、穏健派が支持しづらい候補だと見られていました。しかしトランプ氏はおそらく、穏健派に働きかけなくても、最終的に彼は自分に投票するであろうという自信があり、自分が暗殺未遂にあったことで、党内が急速にまとまっていると認識したのではないでしょうか。そしてバーン氏は39歳でまだ若く、バーン氏が事実上のトランプ氏の後継者となり得ることから、トランプ氏が大統領から引退しても、共和党の中でトランプ的なものが残り続けることが可視化されました。トランプ氏がバーン氏を指名できたことは民主党側にも理由があります。民主党はバイデン大統領の撤退をめぐり混乱状態にあり、現時点では誰が民主党の大統領候補になるか明らかではない状況です。それで副大統領候補の選定を通してウィングを広げる必要が現状ではないというふうにトランプ氏は民主党の状況を見て判断したのかもしれません。党大会はトランプ氏の力強さ、そして共和党の団結力を米国民に示しました。この党大会が今後の大統領選にいかなる影響を与えるのか、そしてトランプ氏が決めたバーン氏がどのような影響力、特にラストベルト州、接戦州で及ぼすのか、今後注目していきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。